日はですね、大好きなこのコーデをあらかじめ着てみます。トップスはヒートテックの白グレー、ヒートテックのタートルネックと上の全部グレータートルネックカーディガン、レイヤーがすごく好きなんですよね。ジーンズです。色めっちゃ好きだし、形も可愛いんですが、あんま暖かくなくて短くて風がシュンシュン入ります。この重なりがめちゃくちゃ好き。これ大好き、本当に。うわー、好き。このキャンバスバッグと大好きバレーシューズなんですが、今日はちょっと訳あってリュックで行かなきゃいけなくて、リュックで行きます。